さあ始まりました、 JP ナイトをご覧の皆様こんばんは。記念すべき1回目の配信となります。複雑に入り組んだ現代 DJ 社会に鋭いメスを入れ、さまざまな DJ 界の謎や疑問を徹底的に究明する新番組 DJ シティジャパンプレゼンツ DJ ナイトスクープのお時間がやってまいりました。ありがとうございます。私が局長&司会進行役を務めさせていただきます、 DJ B ボールです。よろしくお願いします。まず先にですね、番組の内容を簡単に説明いたします。この番組は毎月第2第4月曜日夜8時から放送、毎回リモートで人気 DJ とそのお友達をゲストにお招きして、さまざまな雑談トークやあるあるトークなど、中盤ではゲストミックスをしてもらうわけなのですが、毎回そのミックスには事前に決められたテーマをもとにゲスト DJ さんにミックスしていただきます。そしてそのミックスを聞く前に、そのミックスのテーマにちなんだ問題が出題されます。その問題の回答をご視聴の皆さんと、そしてパネラーの3名のお友達と一緒に考えながら聞いていただくというわけですね。そしてミックス終了後に皆様と一緒に答え合わせをするという DJ 業界初の生放送 DJ ライブストリームクイズトークバラエティとなっております。ありがとうございます。そしてこの番組はデノン DJ さん、そしてイーポスさん、イエガーマイスターさん、そして JP ナイトさんの提供でお送りいたします。皆さんいいねよろしくお願いいたします。さあ早速なんですけども、今夜のゲストに登場していただきましょう。There are no rules but one. One rule for everyone. Be what you want. Love who you are.One rule breaks the ice. Drink Jägermeister at minus 18 degrees Celsius. はい、皆様こんばんは。今夜のゲスト DJ ケッケさん、そしてお友達の DJ セレクトさん、 DJ リボルバーさん、ドープおにぎりさんの4方に来ていただきました。ありがとうございます。よいしょ、お願いします。よろしくお願いします。では早速なんですけども、皆様、軽く自己紹介をお願いしたいと思います。まずはケッケさんからお願いします。はい、 DJ ケッケです。東京拠点に、全国いろいろやらせていただいてます。お願いします。よろしくお願いします。では DJ セレクトさんお願いします。はい、 DJ セレクトです。横浜出身で今は東京横浜中心にやってます。よろしくお願いします。お願いします。ありがとうございます。では DJ リボルバーハンお願いします。はい、お友達兼後輩の DJ リボルバーです。ワンオク東京のレジデント DJ で今そこ中心にやらせてもらってます。お願いします。よろしくお願いします。ちなみに今ちゃんとあのリボルバーハンって言ったんですけど拾ってくれなかったですね。ほんますんまへん。ほんまそれほんまに言うてますの。ありがとうございます。上がってます。ありがとうございます。そして、DJ ドープおにぎりさん。 You already know what it is. It's your boy Dope おにぎり. I'm based in Tokyo. I DJ One Oak and everywhere I wanna go, you know what I'm saying? Let's get it, baby. いや、顔に似合わず英語がお上手で、びっくりしました。ありがとうございます。では、今夜のゲストは DJ ケッケさん、 DJ セレクトさん、DJ リボルバーさん、ドープおにぎりの4方でお届けしようと思います。皆さんよろしくお願いいたします。お願いします。さあ早速なんですけども、一つ目のコーナーになります。ケッケさんにはちょっと黙ってたんですが、パネラーのお三方 DJ セレクトさん、はい、DJ リボルバーさん、ドープおにぎりさんから事前に調査依頼をいただいております。要は、まあ、質問です。はい、調査依頼をいただいておりますので、それに一つずつ、答えていってもらうような形になるんですけども、ケケさん大丈夫でしょうか。はい、何でしょう。結構あの突っ込んだ質問まで最終いきますんで、ライトなものから結構あの突っ込み気味なところまでいきますんで。プライベートのこともあれですか。プライベートのことも言い方あるかもしれません。わかりました。よろしくお願いいたします。ではまあ一つ目の質問からいきたいと思います。
ドロンと、はい、酔っ払いながら DJ してるときにスクラッチが長いときがあります。その時の記憶は、これは、ドープおにぎりさんからいただいております。ドープおにぎりさん、ちょっとこれ説明いただいてよろしいですか。まあ、言いますと、まあ、あの稀になんですけど、結構そのケッケさん調子ええ時にめっちゃあって、お酒飲んで結構あーいみたいな感じで DJ されてる時があるんですけど、その時のそのまあちょっと専門的なこと言うと、カットインで入れる時とかの前のスクラッチがめっちゃ長いんですよ。難しい。長い。わーじゃないです。なるほど。めっちゃ長いし、たまにめっちゃ雑なんですよ。いや言っちゃってるやん。それは覚えてはるんかな。いや覚えてないですよこれは。あ、覚えてない。なんと。覚えてないですね。覚えてない。そうです。そうですね。これ覚えてないですね。正直に。はあ。だからもうストーリーとかでタグ付けされてるやつとか見たら本当にもう落ちますね。うわ。なるほど。やっちゃった感にこう包まれちゃう、はい、わけですね。やってるなぁ。それはでも なんでやっちゃうんですかね。やっぱりこう、いやもうやりたくて、わかんないですね、酔っ払ってるんで。なんでやねん。ありがとうございます。まあこのような質問をですね、タタタタとやらせていただきますんで、はい、まあどしどし、あの結構たくさんあるんで、はい、次々行きたいと思います。次の調査依頼がですね、DJ 中に姿勢をグッと落としてちょっとのけぞる癖はいつから。これは、リボルバーさんからいただいております。なんかディスが多いな。いやあのなんかその一緒に DJ するまでは気づかなかったんですけど、うん、この裏から見ると、うん、こうなんか集中してる時の方がなんかのけぞってるっていうか、のけぞどういうなんてちょっと猫背でこう何とも言えない姿勢でなんかやってる。うわすごい印象的で、それはいつ頃からなのかなみたいな。いやわ全然わかんないですけど、正直わかんないけど、これねすいません、あの僕もね思ってました。ちなみにあの言われてリボルバさんに言われて、あ確かにって思ったんですよ。なんかねこうちょっと足開き気味で、はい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 、わかる。ちょっと要は後ろに倒れ気味なんやけど、あーわかる。そういうことですか。頭は前、うん、こういう感じ、こういう感じにこうよくその姿勢を取られるなと思ってて、なんとも言えないっちゃなんとも言えないんですけど、それ多分癖ですよね。多分これ癖ですかね。あとなんか僕結構ストレッチするんですよ DJ 中。あーなるほどなるほど、されますね。あの足伸ばしたりとか。はいはいはい。でも多分足を広げるようになっ、いやいつから、でも結構いますよね足広げる人。いる、いますたくさんいます、ね、たくさんいま います、ね、僕もちなみに広げます。そうですよね。でもいつからかは全然わかんないですけど、でもそれ癖で、でも最近僕の悩みは体の猫背がすごい気になってるんですよ。整体行こうかなと思って。多分それ DJ やってる時の猫背から来てると思うんですよ。なるほど。そういうことですね。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。では次の質問いきます、DJ 中によくヘッドホンを外す理由はありますかということで、こちらセレクトさんからいただきました。これはですね、はい、ちゃんとした理由がありまして、ヘッドホンずっとしてると要は自分の世界に入りすぎちゃうんですよ。要は DJ ちょっと真面目な話なんですけど、はいはいはい、要はなんかお客さんと同じ状態というか環境で自分をなんか客観視したくなるとき外すんですよ僕。うん、なるほど。あの要はヘッドホン聞いてると音楽が直すぎてなんていうんですかね、空気感が分かんなくなるときあるんで、だから会場の空気感と合わせるためにヘッドホン外してやってますね。素晴らしい。これは結構あります。これはねすごく共感します。僕もあの結構外す方なんですよ。本当ですか。外してこうなんていうんですかね、元の世界に戻るみたいな、一旦そうですリセットみたいな。なんかパソコン見るのやめたりとかもするんですけど僕ヘッドホンと一緒に、はいはい、
もう1分間ぐらいパソコン見ないみたいな。非常にわかります。それはなんか本当もう会場の雰囲気確かめるためにやってます。多分これはちなみに質問してくださったセレクトさんとかは、ま、全くそういうのはわからない感じですか？あ、わかるっすけど、わかるんで僕もたまに外すは外すんですけど、ケッケ君がやっぱり一番外してる印象が。なるほど。あ、回数が、うん、で結構なんか、なんていうんですか、フロア見回しながらどんな感じっていう時は外してるなっていう。なるほど、すごい見てるないいね、ありがとうございます。まあヘッドホン外すにも、ですよいやヘッドホン外すにもね、いろんな理由があるってことでありがとうございます。そうですね、そうですね。じゃあちょっとサクサク次の質問に行かせていただきます。これね、ちょっと2人から質問が、はい、同じ質問が来てました。 DJ 中の MC は練習してる、はい、または誰かを参考にしているかっていう質問が来てました。これセレクトさんとドープおにぎりさんから来ております。いかがですかこれは？いや、これ練習はしてないですね。してない。はい。なんか参考にしてるこう MC のこう言い回しだったりとかってあったりしますか？なんか僕マイク持つようになったのって多分ライブ DJ とか始めてからだと思うんですけど、でもそれまでその DJ、 海外の DJ 見てて、や、参考じゃないけど結構そういうの見てた時はやっぱバイスとか見てましたね。バイスの MC の仕方、 DJ バイス、 DJ バイスの MC の仕方、やり方が好きですかね。 How you guys do it tonight ってやつですか？なるほど。あと何ですかね、まあ外帯で来た時にいるバック DJ を聞いたりとかですかね。うん、はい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 、うん、ラッパーのバック DJ、 ラッパーの、はいはいはい、そうです、ラッパーの外帯で来た時の。確かにああいう人たちアウルうまいですもんね。あとあのトラビス・スコットのバック DJ の MC がめちゃくちゃいいんですよ。やばいですね、やばいよね、やばいですね。チェイス B だからそれですかね、かな。あとあのピルルルルみたいなエフェクトもいいですね。あるよね、トラビスの DJ の。そう、なんか結構それはそのスウェイのライブの時とか参考してますね。結構イントロの空気とか入りの空気とか結構トラビスのライブ見てますかね。なるほど、ありがとうございます。素晴らしい、勉強熱心、MC ってね僕もちょっと軽くやるんですけど、こう練習ってできないですよね、する時がないですよね。だから結構確かにそうですよね、ぶっつけ本番だったりしますよね。はい、します。あと酒飲んでれば出ます。わー、わかる。あー、めっちゃわかります。お酒飲む時は家がマイスターでお願いします。そうなんですよ、家が飲む時にやりますね僕は基本。ありがとうございます。苦笑いです。じゃあもう一つ質問いかしてもらいますね、はい。これね僕も共感というか、あ、すごい思います。いつもセラートのクレート、こう要はプレイリストなんですけどが、とても綺麗、整理にどれだけの時間をかけていますかという質問、これどうぼおにぎりさんからいただいております。これは結構僕性格が出てて、あの A 型の几帳面タイプなんですけど大雑把な部分もあったりするっていう僕性格なんですけど、そのクレートを年に1回ぐらい変えるんですよ。おお、フルでですか？フルで残しとくんですけど、もちろん、はいはいはい、残しとくんですけど結構環境変えたい時とかに変えたりするんですけど、その時になんかいろいろこうやってみようかな、やってみようかなとか、絵文字にしてみようかなとか。なるほど。やってて結構時間かかりますこれは。まあ、これはもう何日とかじゃなくてもう日々毎日っていう作業ですよね。そうです。なんかあの結構あるのはあのアベマ DJ してる時とかにも結構あこれここだなとかって結構移動してます僕。あ、もうやりながらプレイしながら、やりながら、あと DJ 中に、普通に DJ 中にクラブで DJ してる時に入れてったりします。結構それ自分もそれをやってはる光景見たことあって。マジで？はい。なんかそのめっちゃ人がバーン踊ってる曲とかにその、うん、踊ってるあの絵文字のクレートにパーンって入れて、あ、確かに恥ずかしいな。もう普通にゴリゴリもう後ろからパーン見てる時にすごい、それ、あ、確かにみたいな。なんかそれに納得してる自分もいます。
それは結構日々やってますね、多分プレイ中に。めっちゃ綺麗なんですよね、すごいクレートが。もうめっちゃ思います、めっちゃ綺麗だなとこうパソコン見てたら思います。素晴らしい、ありがとうございます。じゃあ次の質問いかせていただきます。ちょっとなんかシリアスな話になるんですけども、はい、DJ 人生で一番辛かったエピソードなんかをあれば。なんだろう。セレクトさんからいただきました。一番辛っ、まあこれは直径に持っていくことも可能ですし、真面目にいくことも可能でございます。むっつ、いや何ですかね、辛かったことは結構辛いこと多いっすよね、みんな多分。普通に多い、辛いこと多いと思うんですけど、でも、あ、真面目な話すると、東京11年前東京出てきた時に、自分で札幌で要は7年間やってたことが何も通用しなかった時ですかね。うん、あ、なるほど。もう真逆なことやってたんだ俺7年間っていうか、うん、まあ、あの無駄ではなかったんですけど、うん、全く真逆な、真逆というかお客さんを踊らせるという概念なかったんで今まで。だからそれは思いましたね、うわ。それじゃあ結構それが転機になったみたいなとこあるんですか？そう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 、それで東京で DJ やって全然踊らせれなくてめっちゃ返したから、あ、もうこれってダメだと思って、それめっちゃ辛いというか、励みというか頑張ろうって思ったなるほどわけですかね。真面目ですけど。めっちゃ真面目ですね。いいですね、いい話でした。はい、なんかあれ DJ 中にお腹痛くなったりとかすることないんですか？あ、でもトイレはありますよ結構。なんかそのクラブによってよると思うんですけど、すごい DJ ブースからトイレが近いクラブもあれば、ものすごい遠いとこもあるじゃないですか。あります。そのものすごい遠い時でもうあと3分我慢したらやばいっていうぐらいの時どうします？俺ワンオークで1、2回あって、結構遠いんですよ。遠いというか、はいはい、まあ普通にお客さんかき分けていかなきゃいけないんで、その時多分リボか誰かにちょっとやっといてって言ってた。あ、まあまあそうなりますよね。そうですよね。どうですかこれ、他の DJ セレクトさんとかリボさんとかもないですか？僕ハーレムで、ハーレム結構遠いじゃないですか。あ、遠いですね。はい、ハーレムのトイレ行った時は走って帰ってきたことありますね。あ、もう誰も代役を立てずにそのままダッシュで、はい、隣に確かユーキッドがいたんで、あの MC の、はいはいはい、一応あの終わったらこれかけてって言っといたんですけど。なるほど。それほんまに言うてますわ。なるほど。まあちょっとそういう苦労、まあライトな話ですけど、ライトな苦労はありますよね。ありがとうございます。ちょっと突っ込んだ質問にいきなり行きたいと思いますけども、これは DJ、はい、誰からの、質問かと言いますと、またこれまたセレクトさんからの質問なんですけども、やめてよ、これは答えれたらでお願いします。いきます。1回のギャランティーの最高額は、これは気になる、夢をください。もっちゃん一番気になる、これ。さあどうでしょう。これだって、あの、クラブじゃなくてもいいんですか？もちろんもちろんもちろん、もう1回なんか某なんか花火大会に呼ばれたことあって、ほうほうほう、結構でかい、うん、なぜ かプロフィールに書いてたやつですか？そう、なぜか、いや、はいはいはい、プロフィールじゃないわ、多分なんかに、はいはい、なんかの結構新潟かどっかのでかい花火大会に呼んでもらったときは、はい、もらいましたね結構。おいくらですか？一番大事。How much？ いくらですかね、なんぼですか？今の新しい、パイオニアの CDJ の3を1台プラス分ぐらい。おお、それほんまに言うてますの？おお、すごい。あれ1台どんぐらいだったっけ？あれ1台25万円から27万ぐらいですかね。あ、そうですね、多分それのプラスちょっとヘッドホンつけたぐらいですかね。それほんまに言うてますの？
まあ、まあ大体まあ30万ぐらいか。まあ言っちゃってるよ。すぐ言う。すぐ言う。ありがとうございます。たくさんちょっと質問をいただきましたけども、最後に一つだけね、僕からあの質問がありまして、ちょっとケケさん指をこうやって見せてもらえないですか。はい、あ、今日もしてはりますね。その右手の人差し指、そして薬指、指輪邪魔じゃないですか。いや邪魔ですよ。これ。でも最初。最初邪魔だったんですよ。はい。で少なくしました。あ、確かにちょっと減ってますね。あのね、こっちなくしましたね。結構あのアベマミックスの時ってこのミキサーの、はい、ゲインとかイコライザー触る時ってすごい指がアップなるんですよ、あれ。はい。でこうどうしてもその手を見てしまうんですけど、もうケッケさんの時いつもこうジャラジャラというか、もう指はすごいなと思ってて。絶対邪魔でしょって思いながらこう見てるんですけど、これちなみにね、あのお三方、セレクトさん、リボルバーさん、おにぎりさんにも言ったんですけど、全員同じ意見で、まあ、指は確かに邪魔そうですねっていう話してました。多いな、思って。いやいや、でもハル君の方が多いですからね。あ、そうですか。今度1個ください。え、今度1個ください。わかりました。いや、おかしいし。ありがとうございます。いや、でも風司くんとかえぐないですか。あ、風司の方がえぐい。だって風司ここにドクロついてる。確かに確かに、上には上がいた。武器っすもんね、全部。確かだってこうドクロでかすぎて こんぐらいしか曲がんないっす、確かに。いろいろね、なんていうんですかね、試練を与えてね、ちょっと下手にできるぐらいの感じで、みんな上手すぎるからちょっと指輪はめといて、ちょっと。あ、でも俺ブレスレット外しましたね、あのゆるゆるのやつ。あー、なるほど。なんかゆるすぎてここにこうなっちゃって、あの CDJ だったらいいんですけど、レコードの時当たりすぎてこれは本当に邪魔だわと思って、もう外しました。ありがとうございます。まあ指輪はまあ程よくやるのが一番いいってことですね。程よくやりましょう。ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあちょっと長々このコーナーをやってしまいましたけども、お次はですね、次のコーナーに移りたいと思います。お次のコーナーはこちら。はい、DJ 業界新ルール設立法案ってことで、こちらね、ちょっとよくわからないと思うんですけども、ちょっと説明させていただきます。DJ 視点で DJ ならではの新しいルールを作らないというか、という提案をしていきます。視聴者の皆さんにはね、あまりこう知らない暗黙のルールが DJ 業界もしくは DJ ブースの中にはたくさんありまして、例えば人によりますが、こう自分のタイムがね終了する 2,3 分前にあと1曲で終わりますって次の交代する DJ にこう伝える人がまあすごい多いじゃないですか。僕も大体そうなんですけど、次の曲で終わりますとか、あと1曲で終わります。これがまあすごく一番フェイマスなんですけども、まあ、人によってはあと 2,3 曲で終わりますねっていう人もいるし、曖昧にしてくる人もいて、あとはこうこの曲で終わりますって言って、例えばポップスモークのディオールで終わりますっていう曲を言って終わる人もいるし、これまあ人によってバラバラなんですよね。まあ、こういうのを一つのルールにして、もう終わり方決めようってというような、うん、まあ、これはあくまで一例なんですけども、そういったこう DJ 業界のルールを整えていこうよっていうコーナーになります。ありがとうございます。お、まあ、要はこんな感じで ね、知らず知らずにそのルールに乗ってきましたが、自分的に不満なことや自分のエゴでも構いません。普段から納得のいかないルールを決めてしまったらどうかというコーナーになります。早速ね、もうこれケッケさんに事前にいただきましたんで、皆さんこの、はい、新ルール設立法案、要は提案でございます。皆さんよろしければ、見てみてください。いきます。本番中、これ DJ ミキサーですね。DJ ミキサーのレベルメーターのマックスを絶対に守ろうってことで、これよくわかんない人が多いと思うんですけども、ミキサーにはこのようにね、あのレベルメーターっていうのがありまして、この赤の部分まで行っちゃダメだよっていうふうに、こんな感じでだいたいクラブには、あのマックスってこうテープ貼ってあって、ここまでしか出さないでくださいっていう、まあ規定があるんですけども、これを超える人がすごい多い。それほんまに言うてますの？これすごい多いですよ。いや、これほんまに多くて、確かにこれ言われた時に納得と思ってて、これちなみにセレクトさん
いかがですか、守る派ですか、守らない派ですか。ちょっとなんすかね、場所にもよるんですけど、基本的にはあの意識して守ろうっていう意識でやってます。なるほど。ただもうどうしてもなんか上げら音がちっちゃすぎてもう無視せざるを得ないみたいな場所もたまにあるんで。確かに、はい、そういう時はちょっと無視しちゃうなっていう感じなんですけど、はい、基本は一緒です、うん、はい、ありがとうございます。リボさんどうですか。僕はその赤に、その前の DJ が赤だったら僕もそのまま赤でやるみたいな感じですね。なるほど。で前の DJ が守ってたらそのままやります。わかるわ。あ、まあ継続していく感じですね。継続、はい。沖さんどうですか。自分も一応守れるときは守ってるんですけど、たまに全然守れないっていうか、もう無理やりそのまあ先輩とかそういうクラブの人とかにこうゴリゴリ上げられるみたいな時もあるんで。ちなみにその先輩は誰。一つしかないでしょそれ。誰どの先輩ですか。もうだまあ基本的にはでも自分のモニターがちゃんと聞こえたらちゃんと守るんですけど、たまにそこ古虫みたいな。それニューヨークスタイルって言ってくる人でしょ。そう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 。それ俺とかリボとかニューヨークニューヨークみたいな感じね。いうのがあるんですけど、まあ基本的には自分のモニタースピーカーがちゃんと聞こえてたらちゃんと守ります、ね。でもこれあれですよね、そのリボが言ってた通り、前の DJ が赤だったら、まあ、仕方ない部分あるっすよね。確かに、うん、そうですね。でまあ、あの常駐でねこう音を調整してくれるこう PA さんとかが、まあ、横にいたりとかしたら、はい、ちょっとこっちで下げるんでとか言いやすいですけど、僕もやってますね結構。離れてたらねちょっとこう下げた時にこっちで下げるんで、あそっちで上げてくださいみたいな、ありますよね。ありますよね。これね、こうちょっと守っていくべきではないかなと思うんですよ。うん、こうクラブ側と協議して、うん、うん、と思いますね。僕まああのちょっと実名上げていいと思うんですけど、まああの DJ 南さんがもうすごい、はい、あのめちゃくちゃじゃないんですけど、すごいちょっといつも赤なんですよね。基本的に赤になるんですよ。で、はいはい。あのもう事前に PA さんに言ってて、変わったら下げますんで下げてくださいって、こうあ上げてそっちで上げてくださいっていう風にもう事前に言ってます、うんうんうん。まあ、なんかそういう風にしてるんですけど、これもちょっとルールにしたいですよね、うん、そうですね。まあやっぱり音いい状態で行きたいですよねっていう、単純に間違いない。やっぱあれって機材的にも赤振り切ってたら負担とか重いんですかね。やっぱスピーカー、まあでもそのスピーカーに行くまでにこういろんなセクションがありますから、こう PA ミキサーとかがあったりするんで、はいはい、まあそこでこう調整できるとは可能だとは思うんですけど、やっぱりこう一度割れてしまった音っていうのはそこでは調整不可能になるんで、やっぱり行かないのが俺は一番いいと思いますね、うん、レッドゾーンには、はいはい、ってな感じでですね、これを可決か否決か決めちゃいたいと思います。で、うん、これはですね、まあもうここは日本なんで、この法案多数決で決めたいと思います。まあケッケさんはね、はい、もう守ろうっていう派なんで、はい、で僕もまあ守ろうって派なんで、お三方 DJ セレクトさん、 DJ リボルバーさん、ドープおにぎりさんに決めていただきたいと思います、この法案賛成の皆さん手を挙げてください。あら、おお、全員一致、新ルール可決ということで、ありがとうございます。決まりました、よかったです。先輩方見てますか皆さん、レベルメーター絶対赤に行かないようにしてください。お願いします。先輩方って失礼しました。やっぱ B 君は思ってる部分があるみたいです。もうすごく僕はもうそこは隠さず言います。私はもうずっと思ってますから。はい、ありがとうございます。さあ、こんな感じで DJ 業界新ルール設立法案でした。皆様ありがとうございます。さあ、それではですね、皆様お待たせいたしました。ここからは DJ ケッケによるスペシャルミックスとなります。冒頭にも説明しましたが、今回はあるテーマに基づいたミックスをしてもらいます。そのミックスに関して1問出題
していただきます。そして視聴者の皆様とパネラーのお友達の皆様、セレクトさん、リボルバーさん、ドープおにぎりさんにはミックスを聞き終わった後にその、出題に対して回答していただこうというコーナーになります。早速、まあ、お題はちょっと僕からもね説明させていただきます。はい、問題です。今から聞くミックスに使われている楽曲にはすべて〇〇がアーティスト名もしくは曲名につきますが、1曲だけ〇〇がつかない曲があります。その曲名をお答えくださいということです。よいしょよいしょ。今からねこうスペシャルミックスを聞いていただくんですけども、一つだけ〇〇がつきません。まあすごくこれね最初聞いた時難しいなと思ったんで、かなり分かりやすく問題に変えさせていただきました。はい、さあどうでしょうか。難しいかな。もちろんね要は一曲だけ仲間外れの曲が存在します。その曲をこのミックスを聞き終わった後にですね、まずは視聴者の皆様にコメント欄でお答えいただきます。分からない場合も分からないとコメントしてください。そしてその後にパネラーのお三方に答えていただきます。難易度が高いと思いますが、皆さんもぜひ考えながら視聴者参加型で耳をかっぽじって隅々までよく聞いてください。この問題のね回答を皆さんと一緒に考えながら、聞いてミックス終了後にパネラーの皆様と視聴者の皆様と一緒に答え合わせします。なのでここで視聴者様に注意点としまして、もし答えが途中でまあ分かっちゃったとしても、回答に関するコメントをお控えください。もちろん視聴者さんはこの曲やばいとか懐かしいとか、リアクションのコメントはどしどしください、そしてこの JP ナイトにはね投げ銭機能っていうものがございます。ぜひ今のやばいって瞬間にねチャリンチャリンと投げ銭をねいただけると嬉しく思います。パネラーのね皆さんも DJ ですから、まあ分かって当然だとは思いますが、頑張ってくださいね。そしてこの問題に、正解した方にはなんとなんとあらなんとあらなんとあら何もありません。おーっとなんでやねんドライだっとんねんまあしかしですね、番組の最後に説明いたしますが、今回サポートしていただいているデノン DJ 様から限定 T シャツのプレゼントキャンペーンが実施されます。ちゃんとプレゼントは用意させてもろてますよ。番組の最後に応募方法を説明いたしますので、最後の最後までお見逃しなく番組をお楽しみください。はい、それではお待たせしました。 CM の後いよいよ、DJ ケッケのスペシャルミックスです。Let's get it! さあ、陽介さんもこんばんは。萩ちゃんさんこんばんは。不機動戦士ゴンダムさんこんばんは。笹団子おかみさんでいいですかね、こんばんは。ありがとうございます。
got no tie like Sway Lee. My bitches all on fleeks, spread the love equally. I ain't switching, picking teams. Different locations with some foreigns overseas. And you know this shit ain't nothing to a G, cause I like girls who like kissing on a friend, I'll fight. E name. I ain't even frontin', baby, I could take a summer off. I could bring a woman off, I could take the stomach off. One of my trucks, now I'm riding in the goods. Line it on up, guarantee you get served. Lil' Chris said running, so I run into her. I'm that cash money youngin', Birdman Jr. Just a president, looking for a mind of curve. A young boy just turned 16 and I got six foes and hot bikes that I rock. Keep three or four sweeties on my clock. But all that swinging in that bikini just might convince me. Slow all the traffic down to a complete stop. Cause you speak in that slang that I talk. That sassy tempo with that walk. Maybe the reason that all these teenies may never see me. Mama, you may be 3 years older, but you hot. Give me that. You be talking like you like what I got. Give me that. I know you like it how I lead in the lack. You could be in the back saying, give me, give me, give me. Mama, you may be 3 years older, but you hot. Give me that. Tyler Crowley, BKMC, rocking with DJ Keke. That's how they do it. Hey yo, kicking wicked rhymes like a fortune. Tell him, tell him, tell him. It's Greg and I'm chilling with DJ Keke. Acting like I know, not like I'm new. Cause this is how we take the old to the new, new. I-N-D-E-P-E-N-D-E-N-T. Do you know what that mean, man? I-N-D-E-P-E-N-D-E-N-T. Do you know what that mean, man? I-N-D-E-P-E-N-D-E-N-T. Do you know what that mean, man? I-N-D-E-P-E-N-D-E-N-T. Do you know what that mean? She got her own house, she got her own car. Two jobs, work hard, you a bad broad. If you ain't on, say that. She a good freaker, she stay on her shit. She got her own shit. She'll never trip, all she want is that dick. She bouncing, bouncing. Keep them hoes out, man. Got a little slang, man. I love it. さあ皆様ようこそ。DJ ナイトスクープ、DJ ジャパン、DJ シティジャパンプレゼンツ、生放送でお届けします。どしどしコメントお待ちしてます。ありがとうございます。Yeah.
everybody do the south side, the south side, yeah, the south side, the south side. Raise your hands and do the south side, the south side, yeah, the south side, the south side. Shock and rock and do the south side, the south side, yeah, the south side, the south side. It's time to your store and produce and give that nigga fam. You know the south side. You know the south side acting bad on the slab. All right, we throwing up the goose and giving niggas stab. You know the south side acting bad on the slab. I'm throwing up the goose and giving niggas stab. You know the south side acting bad on the slab. I woke up early, jumped in that blood of Sachi shades, pushing blades, let the foes burn rubber. I swung and I swang, you know a nigga's mean. Hit the velvet and the keen, Europeans with the scream. Big old folks twinkin', everything cash. Glass top red, folded wood in the dash. Mashing on the gas, he's a thug like Green. Front boy, yonder, I see knocking the beam. Showing naked ass, and the story's about to kill. 1700, wet apple over silk. Hit the school zone, 418 shook it. Caught that little dude sideways, sitting crooked. Pulled an X on, nothing less than supreme. Never slipping, but I'm dripping candy red on the scene. Flossing on the hoes, tossing on the women. Gotta pop the trunk for that nigga Pat Lemon. All right, we throwing up the goose and giving niggas damn. You know the south side and the fan on the slab. Uh-huh, we throwing up the goose and giving niggas damn. You know the south side and the fan on the slab. All right, we throwing up the goose and giving niggas damn. You know the south side. Talk for me, my gat talk for me. Bam! What up, homie? My watch saying hi, shorty, we could be friends. My whip saying quit playing, bitch, get in. My earring saying we can hit them all together. Shorty, it's only right that we ball together. I'm in the bigger things, y'all niggas, y'all know my style. Your wrist bling bling, my shit bling black. My pinky ring talk, it's at 50, I'm sick. That's why these niggas is on my dick. Some hate me, some love my hits. Flex my man, he gon' bump my shit. See, I'm a lie, man, I really don't care. I don't care. I tell the hoes whatever they want here. You try and play me, I'ma blaze you then. My cross cost more than the crib your mama raise you in. I was a poor nigga, I'm a rich nigga. Didn't paper, now you can't tell me shit, nigga. You can find me in the 4.6, nigga. In the backseat, funneling your bitch, nigga. Was a poor nigga, now I'm a rich nigga. Didn't paper, now you can't tell me shit, nigga. You can find me in the 4.6, nigga. In the backseat, funneling your bitch, nigga. Shorty a little body, shorty my little boo thing. And shorty, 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 shorty be catching move swings. Every time I fuck without a rock, I let it on the covers. And I kept it on the cover, cause I'm kissing. Sabadana Samo, what's up? Every time I fuck, she call me daddy. My little mama nasty. I see the pussy through the panties. DJ C Japan Presents DJ Night Scoop へようこそ。Get off your knees, you don't gotta cry to me. I'm your best friend, baby, you don't gotta lie. I get you everything that you want and you need. From Chanel to Celine, it's on you to decide. Valentino, yeah, I put you in the best. Start lifting up your dress, start kissing on your neck. Start rubbing on your butt, start massaging your breasts. I ain't wanna give you a baby just yet. So I backed out and added on your breast. I put you in an Uber and sent you to your bed. The very next day, you sent me a text. You pulled up to the crib and we did it again. Show your little body, shorty my little boo thing. And shorty got the fatty. Shorty be catching move swings. Every time I fuck without a rubber, I nutted on the covers. And I kept it undercover, yeah.
cause I don't kiss and tell. You know I never found love until I looked into your eyes. First time blushing, I ain't even gon' lie. Four rounds in, even bruises on your thighs. You the only bitch can make me spin off on the guys. And the only bitch that make me wanna know when I'm inside. It's your vibe, baby, me, you getting high. Any bitches fucking with you even if they try. She on tsunami, I ain't never felt it dry. Close my eyes while I sleep, hope you be there when I wake. Honestly, I feel a vibe, yeah, it's green. If there's something in your mind, you could tell me. And if I told you it's all mine, would you help me? You won't see the bigger picture, it's just gonna take time. Just because you mine, I'ma keep you looking like a dime. Ain't no imperfections, girl, you fine. Baby, what's your sign? Hope you win against the slow grind. Work, work, it's me and you. Me and you. Keep it silent, ain't nothing we can do. Through the storm, baby, we can make it through. Why you acting brand new? You know you my little. Got up on my working, it's working. She said she a virgin. It's hurting. She my biggest fan, she always lurking. She know I'm a man, I'ma put that work in. I know she can't stand me, I'm fancy. So I'ma bring her out when I get my Grammy. Late night sex, she can't find her panties. Couldn't hold it in, now she need a plan B. Shorty a little baddie. She my little boo thing. And shorty got the fatty. Shorty be catching mood swings. Every time I fuck without a rubber. Rubber, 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 rubber. Steady calling my phone. Kinda told you before that it's over. Leave me alone. No, it's hurting you to see me gone. Dark clouds, you gon' see me storm. I won't go back. But trust me, you gon' hold that. Hold that. I ain't tryna play these games no more. I don't wanna be touching your name no more. I ain't tryna feel this pain no more. And I'm sorry, but my feelings ain't the same no more. Used to be my homie, you ain't gang no more. I am not a nigga you could claim no more. Traumatized, hoping it don't rain no more. You done put me through some things that done changed my aura. Now all around the world, I explore no door. New bitch, I'ma drip out of New York. Ass fat, shirty straight, heat, no Florida. Bad as she do it for herself, I applaud her. No need, yeah, I'm talking my boo. So please, leave me alone, I do. And it's all cause what you started. I've been told you I'm gonna love. Steady calling my phone. I told you before that it's over. Leave me alone. No, it's hurting you to see me gone. Dark clouds, you gon' see me storm. I won't go back. But trust me, you gon' hold that. Hold that. Project fences to live in luxury. Now we live luxury. Straight out that bottom, nobody gave nothing to me. Be careful while fucking with me. All of my little brothers bout it, they cutting for me. Yeah, they gon' cut you for me. Lay in the cut with them cutters and cut you for free. Say she in love with me. But say you love, I just want your company. I fall in the club for free. I give out daps and them hoes but no ones for me. Cause that type of shit don't faze a player. This type of shit is what make a hater when you got it out of mud, yeah. Ran it up, yeah. Really don't get no fuck, yeah. Don't get no fuck when you turn nothing to something, yeah. Really hustling, yeah. Y'all can get that money, yeah. We get that money, yeah. Rags to riches, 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 rags to riches. Rags to riches, rags to riches, the riches, yeah. I went from rags to riches,
I still go back to the trenches. We had to smash some niggas. No silver spoons, we had plastic utensils. He just came home, he still packing his pistol. Die in these streets or get saved by the system. Or get you some millions, my lifestyle is vicious. These hoes ain't gon' miss you, they fuck on your partner. Act like they forgot you, that shit had you sick. My girl, she the realest, I know how to pick them. I know what I did, I need you to back with me. I know she get ugly, but that's why you pretty. And pushing a Bentley, my kind of stink. I put up no millions, I never go broke. I'm a god in my hood, I give everyone hope. Can't remember a time when my answer was nope. I remember the times I had nowhere to go. Down to my lowest, I turned to a poet. I'm pouring my heart out, I bought my little boy house. I brought all the bros out, I never try show out. I'm never gon' go out, never that. Every time that I turn around, I'm giving back. Once they whack him, he's dead, it ain't no getting back. I was giving my all, not asking for it back. I had blue hearts at first, I had to turn them black. Rags to riches, rags to riches. Night isn't just a time of day. It's a space for freedom, creativity, and inspiration. A place for togetherness. Somewhere you can find and forget yourself. For some, nightlife is a state of retreat. To others, a form of resistance. Without it, where would we be? Night isn't just a time of day. It's where who we become begins. Save the night. はい、では DJ ケッケさんのスペシャルミックスをお届けしました。ケッケさんありがとうございます。ありがとうございます。わかりましたかね。さあどうでしょうか、これ皆様どうですか、セレクトさんいかがだったですか。いやーバッチリですね。おお、わかった、わかった、なるほど。バッチリわかりません何考えとんねんDJ リボルさん、リボルバーさんいかがですか。いやちょっとそれはもう任せてください。あやっぱそうだよね、やっぱそうですね。全くわかりません。なんでドープおにぎりさんいかがですか。いややっぱ DJ シティ代表だから。いやまあやっぱり全然わからんかったですね、うん、それほんまに言うてますもん全員わからない。どの曲あこの言葉が入ってんねやろなっていうのはそのわかったんですけど、うん、それが入ってなかったかが分かんなかった。あなるほどなるほど。ああそういうことか。そういうことか、はい、視聴者の皆さんはいかがだったでしょうか、正解分かったよって方はここから一斉にコメントで、コメントしてください、もし ね分からないって皆さんも分かりませんでした、分かるかとか、分かりませんってあのコメントいただけると、幸いでございます。これね配信は時間軸がねちょっとずれたんでちょっとだけ、待ちましょうか。ありがとうございます、はい。これ分かったらすごいですね。これ分かったらね、正直めっちゃすごいと思います。もうすごいなと思いますね。ちなみになんですけど、まあ僕はね、あのこう、編集のこともありまして、事前にこう聞かせてもらったんですけど、まあもちろんね、全く分かりませんでした。なんで？はい、全然分かりませんでした。でもこれあれですよね、ヒントとしては、もう本当全部曲名タイトルを全部。聞いた順に入れてったら分かるんですよね。あ絶対分かりますね。そういうことです、ね、もう見てけばパッと見たらあそういうことみたいな。さあ DJ フォレストさん、DJ フォレストさん第1回目からむずくすぎですといや、DJ みなみさんもむずいわ、すいませんすいません先輩も言ってます。あれなんですよね、始める前にその P 君と話してていや結構難しくていいんちゃうみたいな。そうそうそうって話したんですよね。そう、分からんぐらいがいいんじゃないのっていう話。なんとそしたら B 君に聞いて言ったら、全部あれ難しすぎるわみたいな。あでもすごいニワピンの答えを出してくださってる方がいますね。だからこれが入ってないっていうのは分かってるみたいですね。いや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 、おおすごい。すごい。これはすごい。すごい人がいました。これはマジですごいわ。どうしましょう。もうこれ答えが出てしまいましたんで。これマジすごいっすね。ちなみにまあ一応ですね。じゃあパネラーの皆さんに答えをちょっと、はい、まあ嘘でもいいんで聞いていきましょうか。じゃあ DJ セレクトさん答えをよろしくお願いいたします。全くわかりませんでした。はい。
わかりませんでした。いただきました。 DJ リボルバーハン、調子どないでっか。ほんまかなわんわ。わかりまへんで。ギリギリ不正解。ギリギリ不正解。ドープおにぎりさん、いかがだったでしょうか。答えをお願いします。すいませんでした。いやいや難しいね。でもこれね本当に難しいけど、まさかの視聴者の方が、いやすごいっすね。エイミーさんでよろしいでしょうか。エイミーさんありがとうございます。正解は、5曲目のバウンスザット GS ボーイズ、この曲以外には全てリルがつきます。うん、まあそうなんですね、リルがつくんだろうなっていうところまで当ててくれたはった方もいてるんですけど、これのミソはあれですよね。要はリルが続くじゃないですか、アーティストで。そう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 。50セント。そしたらまさかの50セント来るから。あれが引っかかりますね。うん。ポアリルリッチ。そう、ポアリルリッチ。そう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 。あっこで、あ、それかなって思うんですけど、あのタイトルの方に入ってるっていう。い思っちゃったんですね、それ。思ったし。いやでもこのエイミーさんマジすごいですね。いや、すごいです。もう素晴らしい。なんかもう。いや本当にすごい。なんか遅れたら送りたいぐらいはほんまにすごい。だからもうこれはあれだ、指輪を一つ。あ、そうですね、指輪ですね。指輪プレゼント。ぜひちゃん、いっちゃん。そういうことじゃないし、いっちゃんやつって。なんで。いやー、ありがとうございます。すごいびっくりしました。いやまさか。でも当ててくれてよかったっすわ。いや、ほんとにいろいろその企画的にも。そうですね。なんでこんな難しい問題出してんのみたいな空気になってたからよかったっすわ。いやもう本当にね。もうパネラーの皆さん大丈夫ですか。何考えとんねん。いや本当にもうえぐって、ね、いやありがとうございます。でも答えがねちゃんと出て、あ、 DJ シティにリクルートしたいらしいっす。あ、ぜひぜひ。お願いします。リクルートっていうかもうドープおにぎりと交代でいいんじゃないですか。ドープおにぎりの上司さんで。さすしゃ。さあありがとうございます。ちょっとねお時間が近づいてまいりましたので締めに、ね、行きたいと思います。さあ早いもので、はい、記念すべき第1回目の DJ ナイトスクープお時間となってしまいました。あっという間でしたが、ゲストのケッケさんいかがだったでしょうか。いやー面白かったですね本当に。ありがとうございます。何か告知等ございましたらお願いします。告知、そうですね、今結構 DJ もまあ、ぼちぼち復活してきてはいるので、スケジュール等は、ぜひインスタグラムとかで見ていただければと思います。あとこの後11時半からアベマミックスも生放送であるので、ぜひぜひアベマミックスも見てください。ありがとうございます。DJ セレクトさんありがとうございました。何か告知等ございましたらお願いします。ケッケ君、僕、リボ、ドープおにぎりはワンウォーク絶対にみんなやってると思うんで、僕も日曜日やらせてもらってるんで、うん、まあ、ワンウォークチェックしてもらえたらいいんじゃないかなって思います。ありがとうございます。ではないですか。はい、あとはまあ渋谷六本木でやってるんで遊び来てください。ありがとうございます。 DJ リボルバーさんお願いします。セレクト君が言ってくださいましたので、僕は特にないです。ないんかい。なんでやねん。はい、すいません。ありがとうございます。では最後にドープおにぎりさん、セレクトさんが言ってくださったのもあるんですが、自分はユウトっていう相方のめちゃくちゃやばい DJ のこといっぱい曲出してるんで、それをチェックしていただければと思います。ありがとうございます。お願いします。ありがとうございます。そして視聴者の皆様もありがとうございました。1時間の生放送になります。さあここで、デノン DJ さんからのキャンペーンのお知らせがありましたのでお知らせいたします。今回協賛していただいているデノン DJ さんのツイッターですね、アットマーク DENON アンダーバー DJ アンダーバー JP をフォロー、そしてこのキャンペーンに関する投稿、こちらですね、こちらを RT していただくと応募完了になります。その中から抽選で5名様にジャンルベンダー製 DJ シティ&デノン DJ のコラボ T シャツを5名様にプレゼントいたします。ありがとうございます。デノン DJ 様ありがとうございます。
そうなんですよ。まあ世の中にね5枚しかない T シャツなんでね、ぜひあの応募方法も簡単なんで、皆様デノン DJ JP をフォロー、そして RT、 先ほどの投稿を RT してください。それでは記念すべき第1回目の DJ ナイトスクープ、ご視聴いただきありがとうございました。今回のゲストは DJ ケッケ、そして DJ セレクト、 DJ リボルバーハン、ドープおにぎりの皆さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。この番組はデノン DJ、 イーポス、イエガーマイスター、そして JP ナイトの提供でお送りしました。それでは皆様またお会いしましょう。リレックス。 Yeah, yeah.